ゆきです。今運動会息子の終わりました。今日は我が家の冷蔵庫を見せたいと思います。イエーイ。前にも見せたような気もするな。これちょっと蓋なくなっちゃったんやけど、でこれこんな感じにして、卵を裏に隠してます。でこんな感じでご飯を、してます。でこういう風にご飯の作り置きを、したり、すぐ焼けたりとか、こういう風に、してます。これは麻婆豆腐で、これがロールキャベツで、これがちょっと固まりすぎた夏の、片栗粉でちょっと固まりすぎちゃったんで、これは人参切れちゃって、まあ煮物です。椎茸とか里芋とか、鶏肉とか入れてます。何してんの、あんたが。ほんでこれはちょっと待ってね、置くとこがなくなってきた。向こうの机に運びます。ほんでこれはもうだいぶなくなってんけど、でこれはいつも合間にタコのウインナーを作って、いつでも焼いたらできるようにしてるかな、子供が多いから。でこれもウインナー2段です。ここは知ってるかな、アスパラとかハンバーグとか、まあ、アイスクリームとかで、下は肉とか牛肉とか鶏肉とか、お魚冷凍したりとかしてストックして、一番下がお野菜とかしてます。ほんでこれがきゅうりの塩、塩。うわ、うまそう。これ、これは長芋の短冊で、これはブロッコリー。ブロッコリーは体によくて、ほんまによくて、でこれはもう子供が向けへん子もいるから、向けるのは向けんねんけど、向いた朝とか時間ない時に食べれるようにこうやってお水をつけてます。ほんでこれがほうれん草、前の水で、まあポテトサラダとかもこんな感じです。これ一瞬でなくなんねんな。こんな感じです。ほんでこれからご飯を食べます。イエーイ。あ、どこ行くの、どこ行くの、イエーイ言って。ということで